はい、どうもこんにちは、宮本です。今日も実況パワフルプロ野球2020のペナントで、イチロー選手がもし今のオリックスにいたらどうなるのかっていう検証動画を実況プレイパート4をやっていこうと思います。イチロー選手はね、ポイントで買えなかったので、ちょっと毎回パートの最初に言ってるんですけど、誰かが作ったやつをダウンロードしてきました。そのイチロー選手は、これなんですけど、ねえ、これすごいですよね、この能力。これ誰かが作ったやつをダウンロードしたんですけど、とりあえずこれ使ってます。で、ミート多用で、強振は滅多に使わないんですけど、一応、いけそうな時だけ強振使ってやってます。で、今現在、打率が5割2、0分2厘ですね。で、12本塁打67得点の、打点の36盗塁打。この36盗塁っていうのはまあ自動なんですけど、なんで自動かっていうと、これ出番プレイでやってるんですね。イチロー選手のみの、イチロー選手が打席に立った時のみに、プレイしてるやつです。はい、で、今、記録室で、オリックスは現在、2位ですね。53勝33敗。2位ですね。で、野手ランキング、打率、ダントツ1位。すごいっすね、これ。ということで、今日もやっていきます。実況プレイパート4。オリックスを優勝に導きたいですね、イチローで。福岡ペイペイドーム、左の太田。まずは1回の表、先頭バッターはイチロー。シーズン最多安打まであと9本としています。第2球、投げました。スライダーボール低め、投球はこれから3球目。はい、さあクリーンヒット、打球が転がっている。打ったバッター一気に二塁へ向かう。一郎、いいバッティングを見せました。バファローズ、バファローズリードで迎える3回です。バッター一郎、危ない球。第2球投げました。打ったに当たりだ。グラスが取られた。ゲームはこれから後半6回に入ります。左バッターボックスはトップバッターのイチロー。シーズン初球を打った。一塁へ送る。ダメだ、ちょっとここは守備に阻まれ、うちに厳しいためにミート多様なんで、できるだけ打ちにくい球を打っていこうと思います。ここまで3打数1安打。第9投げました。初球から打った。うっそー、これでワンアウト。なんで福岡ペイペイ、右の高橋。さあ注目の立ち上がり、トップバッターはイチロー。シーズン最多安打まであと8本としています。新川はボール。第2球投げた。渾身のストレート空振り。第3球は流し打ち、どうだ、ファール。第4球はあー打ちにくいな、このピッチャーなんだ。この回1番からの高打順になります。左バッターボックスはトップバッターのイチロー。これが2度目のバッターボックス。打ちました。初球打ち抜いていった。イチロー、いいバッティング。バファローズこの回は打順よく1番からの攻撃。先頭バッターはイチロー。投げた、初球打ちました。ヒット、イチロー、ナイスバッティングです。バファローズリードで迎える7回です。ノーアウトランナー1塁という場面で、イチロー初球を打った。いいね。の当たり破った。ボールは中継。イチロー、いい。バファローズリードで迎える9回です。ワンアウトランナー1塁という場面で、イチロー、シーズン最多安打まであと5本としています。ここまで3安打。イ
塁牽制、タッチセーフ。第2球投げた、流し打ち、OK、クリーンヒット、ボールが転がる、中川二塁決定、三塁へ、一郎ツーベース。さあチャンスを広げました。リプレイをご覧ください。バファローズ見事勝利を。福岡右の千賀、まずは1回の表、先頭バッター千賀だ。オッケー。センター前ヒット、クリーンヒットです。イチローナイスバッティングです。バブローズリードで迎える2回です。ツーアウトランナー1塁という場面で、イチローシーズン最多安打まであと3本としています。投げました、打った、痛烈な、あ、ダメ、取ってこれで3アウトチェンジ、1塁ランナー、バブローズ追加点のチャンスです。ワンアウトランナー1塁2塁という場面で、イチローシーズン最多安打まであと3本としています。今日早くも3回目のバッターボックスを迎えます。打ちました、いい当たり、ライナーだ、ライト前クリーンヒット、バックホーム、間に合うかどうか、OK、間に合った。試合は後半6回に入ります。左バッターボックスはトップバッターのイチロー、これが4度目のバッターボックス。初球打ち引っ張った、一塁線決めてファール。さあ次の投球、投げました、打ちました、バット取れない、イチロー、いいバッティ、ツモール、コーバ、バムローズ、ホークス、内野陣はゲッツー体勢。投げました、初球から打ってった、抜けた、ライトからセカンドへ、イチロー、ナイスバッティ。バムローズリードで迎える8回です。ツーアウトランナー一塁という場面で、イチロー初球、やばいわ、打ちまくるわ。右のバーヘイ、さあ注目の立ち上がり、トップバッターはイチロー、打ちました、1球目ファールから、第2球パワーカーブ、空振り、パワーカーブ、第3球は打った、流し打ち、クリーンヒット、イチローナイスバッティング。バムローズ追加点のチャンスを迎えました。うわ、これはイチロー外れた、ボール、第2球投げました、見送ってストライク、第3球を投げました、3球、うそー、第4球は高めボール球打った、左中間のフライ、ヒット、センター前ヒットになった、ボールは中継、バファローズこの回3点目、オッケー、イチロータイムリーツーベースヒット、バファローズなおもチャンスが続きます。さあ追加点のチャンスを迎えました。ツーアウトランナー二塁という場面で、イチロー今日2打点を挙げています。投球これから2球目、打ちました、センターへ持っていった、ヒット、イチローいいバッティングを見せました。バムローズ追加点のチャンスです。ツーアウトランナー一塁二塁という場面で、イチロー打ちました、初球打ち、ファースト右、中田一塁ベースを踏んでアウト、スリーアウトチェンジ。バブローズ追加点のチャンスを迎えました。ノーアウトランナー1塁2塁という場面で、イチロー今日は3安打猛打賞、投げた、初球空振り、第2球
し打ち、どうだ、ファウルボール、追い込んで投げた、打った、次が4球目、投げた、うわスラ、15点って。今日3安打猛打賞のイチロー、初球打った、中島ダイレクトでボールを掴んでアウト、ワンアウト、バブローズリードで迎える9回です。ワンアウトランナー1塁という場面、イチロー今日は3安打猛打賞、1球目空振りから、危ない球、投球は3球目、投げた、打ったに当たりだ、ライナーセンター前クリーンヒット、ボールは中継へ、イチローナイスバッティング、バブローズ見事勝利です。ついにホークスに勝ったっていうか 1.5 ゲーム差で1位になった。市民球場です。左のか、まずは1回の表、先頭バッターはイチロー、投げた、インロー際どい球、ボール、投球これから2球目、2球目ストライク、投げました、打った、痛烈な当たり、美優君ライナー破った、イチロー、いいバッティングを見せます。バブローズリードで迎える3回です。バッターはイチロー、投げました、初球スローカーブ空振り、タイミング合いません、投げました、インコースのボール左へ、クリーンヒット、イチローナイスバッティング。ゲームは後半に入ります。トップバッターはイチロー、投げました、初球落ちました、ヒットになります、イチローいいバッティングを見せました。生ため、バブローズこの回1番からの好打順になります。先頭バッターはイチロー、今日初球流し打ち、三塁線破った、打ったバッターは一塁蹴って二塁へ、二塁タッチセーフ、あぶね、バブローズ見事勝利を収めました。右の石橋、1回の裏、2点を追いかけます。バファローズの攻撃、トップバッターはイチロー、危ない球、第2球投げました、低めストレートは外れても、第3球は打ちました、もぎ取った、一塁送球アウト、イチローいい当たりでしたが、ショート正面でした。これでバファローズこの回は打順よく1番からの攻撃、左バッターボックスはトップバッターの初球打った、ヒット、センター後逸、イチローナイスバッティングです。バファローズ追う展開で迎える6回です。ノーアウトランナー1塁という場面で、イチロー第2球投げた、ボール、第3球を投げた、アウトコース高め空振り、第4球を投げた、変化球空振り三振、バブローズ追う展開で迎える8回です。今日は安打を放っています。イチロー、ラクルカバーストライク。第2球、投げた。2球目ストライク。バッター追い込まれました。追い込んでから、投げた。打ちました、いい当たり。抜けた。バッターランナー1塁蹴って2塁も狙う。イチロー、ツーベースヒットを放ちました。
マウンド上は1回の裏3点を追いかけますバファローズの攻撃。先頭バッターはイチロー。初球から打ってったファール。第2球投げました。インローで送ってストライク。追い込んで投げました。高めボール球打った。レフト前に出るスライディングキャッチ。えこれでワンアウト。今の取られる。先ほどのプレイです。バブローズ追う展開で迎える2回です。ツーアウトランナー1塁という場面でイチロー。第1打席はレフトフライに倒れています。インコース低めスプリット外れたボール。さあ次の投球打ったい当たりだ。取りました。これで3アウト。1塁バブローズこの回1番からの好打順になります。トップバッターはイチロー。今日はレフトフライとショートライン初球打ち流しやべ全然打てない。これでワンアウト。ランナーはありません。同点で迎える7回です。ノーアウトランナー1塁という場面でイチロー。1塁タッチセーフ。第9投げました。顔の前通過。1塁へ1つ牽制球を送りました。もう1回ここで1塁へ牽制球を送ります。枠再三ランナーを牽制します。第2球投げました。対角ボール球打った。ライト前ヒット。ボールは中継。イチロー、いいバッティングを見せました。今日初めてのヒットになりました。バファローズ、見事勝利。オールスター出番プレイできない。じゃあ高速試合いいや。イチロー3番か。うわ、ちょっと待って、オリンピックある。あー、そっか、オリンピックあるんだ。オリンピックも一郎出番プレイできないだろうな。
出番プレイできねえ。どうしようこれ。一郎4番だし。ほかほか。イチロー4番か。今日の勝敗。日本オープニング。うわ、日本負けそう。勝った。このオリンピックの舞台。日本対キューバ、アメリカじゃないの。うわ、負けた。決勝で敗れはしましたが、この東京2020オリンピックで素晴らしい結果を残しました。銀メダルおめでとう日本代表チーム。さあ、日本代表監督のインタビューです。素晴らしい采配でチーム、まさかの2位。
ゾゾ右の石川。さあ注目の立ち上がり、先頭バッターは一郎。投げました、打ちました、初球打ち、中村ダイレクトでボールを掴んでアウト、ワンアウト。さあ追加点のチャンスを迎えました。ツーアウト満塁という場面で一郎、今日早くも2回目のバッターボックス。投球これから2球目、見送ってボール。第3球はさあ満塁、投げた、打った、痛烈な当たり、藤岡ダイレクトでボールを掴んでアウト。バブローズリードで迎える6回です。今日4打点一郎、初球を打ちました、中村ダイレクトでボールを掴んでアウト、2アウト。バブローズこの回は打順よく1番からの攻撃、トップバッターは一郎、今日は満塁ホームランを放っています。第2球投げた、高速スライダーボール、外角低め、投げた、打ちました、いい当たり、レフト前ヒット、クリーンヒットです。一郎ナイスバッティング、山本見事な完投勝利です。ちょっと疲れてきたんで次の試合で終わりますか。投球はこれから3球目、バッターの足元、第4球を投げました、来た、よっしゃー、入った入った、ホームラン、第14号同点ツーランホームラン、スタンドへ叩き、同点の場面、バブローズ大展開で迎える6回です。ワンアウトランナーなしという場面で一郎、内角高め、縦のスライダー外れてボール、投げました、アウトコース低めいっぱい、ストライク。第3球を投げました、打った、これはいい当たりだ、行ったか、伸びた伸びて、入った入った、ホームラン、第1球同点ホームラン、リプレイで同点の場面をご覧、南子、バブローズこの回1番からの好打順になります。トップバッターはイチロー、今日初球流し打ち、アルボー、投球これから2球目、打ちました、ファール。第3球は危ない球、第4球は打った、中村ボールを取る、アウト、これでワンアウト、ランナーはありません。さよなら負け、バブル。ということで実況プレイパート4をこれで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。